もう8月30日でもう8月も終わりでね、最近今の季節が一番嫌いでね、僕人生でね。昔は2月がダメだったんですよ。僕大体2月にね、ノイローゼになりかけてたんですよね。いつも4月が来るんが怖くて、なんか。あとほら3月ってほら学年変わったり、いろいろ4月からいろんなものが変わってたやん、学生時代とか。だけどほら社会人になったらそんなに何も変わらへんようになるやん。僕みたいな生き方してたらあんまり変わらへんで、まあ番組終わったりはしたけど でもなんか何にもない2月になると、あ、なんか新しいもんが始まるって不安になって、2月が不安やったんやけど、最近は夏の終わりがね、もうつくつく帽子の鳴き声が聞こえたらもうほんと寂しなってね、もういつまでも半ズボン着ていたいっていう気持ちになるんですよね 本当に。いい意味での PTSD なんですよ、僕ね。多分ね、夏が楽しかったのね、ずっとね、小学校ぐらいから。もう夏休みがいろいろ楽しくてね、遊びに行って海行って遊ぶことしかなんか思い出せへんけど、ほんと楽しかったから、夏ね、泳いで、いろんなことして、虫取って、親戚にね、行ったりしてたんで、夏が終わるっていうことが、だからそう PTSD か。怖なるんよ。だから今すごい嫌な。今日とか涼しいから、エアコン嫌やな、もう電気代かかるし、エアコンかけたないなと思うけど、今日なんかかけんで涼しかったら、なんでかけへんのやろ、寂しいと思ってる自分が。どないやねん。はい。8月27日に、大阪でライブして、次は、同じ場所10月にやります。10月23。夏が終わっちゃう、寂しいなっていう、そんな歌を昔、昔作ってて。こんな歌作ってましたね、言われて思い出したんで歌いました。はい、歌方という歌で。初めてちゃうかな。はい。夏終わっちゃうわ。お腹痛いっていうのを歌詞に入れたかったよ。夏休みお腹痛いぐらい笑った時あって、お腹痛い感じが思い出して寂しいなみたいな。そんなの本当は欲しくない。枯れない花も終わらぬ夏もいらないようだけども、少し戦地な気分さよならです。懐かしいは困ったもんで、もろ刃の剣はね見える。僕ら残した足跡たち、呆然と眺める。明日からはまた日常が始まるよ。楽しすぎて、はしゃぎすぎて、笑ってた。お腹痛い、夏休みが終わる。終わっちゃうよ。やっぱり嫌だよ。今年の夏はもう二度と戻らないもん。すくすく帽子、今は盛りと泣き続ける。作り笑い、そんなの今はしないからね。太陽沈む山の向こう、消えてなくなる。言っちゃうよ。わかってたから恐れてもいた。きっと終わる。今は過ぎ、夏休みが終わる。君と過ごしたこんなに楽しい、やがて悲しき思い出詰めて。はしゃぎすぎて笑ってたよ。お腹痛い、夏休みが終わる。終わっちゃうよ。やっぱり嫌だよ。切ないよ。今年の夏はもう二度と戻れないもん。